ご乗車ありがとうございます。急行宝塚行きです。停車駅は十三と豊中からの各駅です。箕面方面は石橋阪大前で、能勢電鉄線は川西能勢口でお乗り換えください。宝塚終点には20時47分に到着します。次は十三です。十三の次は豊中に停まります。十三です。次は豊中に停まります。出口は左側です。お降りの際、足元にご注意ください。